視線が空から降ってくる。その瞳はいつも僕を見つめていて、眼差しは厚くて真っ黒な雨雲を突き抜けて雨のように僕へと降り注ぐ。僕を見るな。雨の冷たさより背中を預けている瓦礫の冷たさのせいで、さっきから体の震えが止まらない。ひどく寒い。突き刺さってくる誰のものかもわからない天からの視線。それから逃げるように僕はわずかに首を持ち上げて周囲を見回す。そこにあるのは崩壊した町。そこにあるのは絶望。そこにあるのは死。そこにあるのは無。誰もいない。誰も動いていない。誰も生きていない。聞こえるのはただ降り続ける雨の音だけ。このまま全てを、生きているものも死んでいるものも、全てを優しく包み込んで洗い流してしまうんだろうか。全部の出来事が単なる妄想だったらよかったんだけど、どうやらそうでもないらしい。体が動かない。動かせるのはかろうじて首と瞳だけ。体が震えているけど、そんなのただの生理現象でしかない。僕の意思じゃない。僕は身を震わせたいなんて思ってない。僕の自由にならないなら、こんなの僕の体じゃない。あるいは生まれた時から僕は自由なんかじゃなかったかもしれない。心の保管してある場所なんて誰にもわからないんだ。それなのに、一体誰がこの体の中に僕の心があるって言い切れるんだ。でも、だったら僕はどこにいたんだろう。僕はここにいるのかな。僕はどこにもいないのかな。すべてが静止している壊れてしまった世界に、ふと死の雨以外の音が響く。無の中から浮かび上がってくるたった一つの湯。君は誰？その肌が青白く見えるのは雨の冷たさに凍えているから、それとも君がもう死んでいるから。でも彼女は震えていなかった。そして前髪で隠れそうになっているその瞳は、僕を見るな。ひどく悲しそうにも見える。狂気じみているようにも見える。何も映していないようにも見える。もしも世界には僕と彼女の二人だけしかいなくて、こうしてお互いだけを永遠に見つめ合っていたら、
僕の世界は彼女の瞳に映るものだけになるのかな。彼女の世界は僕の瞳に映るものだけになるのかな。彼女の瞳に映るものは僕、僕の瞳に映るものは彼女。そう考えると世界は途端に矮小化する。ねえ、不意に僕の耳に届くとても綺麗なノイズ。彼女はうなだれて両手を左右に広げる。まるであの雨雲の上へ向けて飛び立とうとするかのように、あるいはこの雨すべてを受け止めようとするかのように。あなたを見つめ幻想。うなだれた彼女の表情は僕の位置からもうかがい知ることができない。雨の白幕の向こうで君はどんな顔をしている。殺してあげる。天使。乱舞する光の羽は僕を祝福しているのか、それとも、ああそうか、理解したよ。それで僕を殺してくれるんだね。ゆっくりと倒れている僕の前に彼女が膝をつく。未だに彼女はうなだれたまま僕の頭をそっと抱えてくる。僕を見てくれないことに僕はほっとしてただ身を委ねた。耳元でささやき、綺麗なノイズ。でも、よく聞こえない。暖かくて、柔らかくて、優しくて、甘美な感触。それは、麻酔のようで、不思議なことに、体の震えがゆっくりと収まっていく。彼女のかすかな鼻息が僕の頬をくすぐる。とても甘い匂い。ふと胸に圧迫感を覚えた。彼女の持っていた大きな剣が僕の胸の皮膚を裂き、肉をえぐり、骨の間を縫い、ゆっくりと体の中に沈み込んできている。でも彼女のキスという麻酔にかけられて、もう痛みを感じない。こんなにも優しく殺してくれるから、不意に切なくなって、涙が溢れそうになって、それをごまかすために、彼女の頭越しに雨を落とし続けている、鈍色の空を見上げた。空が滲んでいるのは、雨のせい。涙のせい。もうあの視線も感じない。もう何もない。薄れゆく意識の中で僕は空へと手を伸ばす。誰か教えて。僕たちのあの空はどこへ行ったんだろう。見る叫ぶ言葉も祈る対象。
僕はまたカオスになる。終わりのない痛みを抱えて誰にも触れられない。麻薬に似た怪奇エリア、ビルの隙間切り取られた小さな空に描ける夢は、ああ答えはないのさ。僕を見るな。僕の名前は西条匠、17歳、水明学園2年と言っても学校にはほとんど行ってないけど、まあそれでも勉強は、定期テストはちゃんと受けてる。しかもそれなりに上位の点数を取ってるからね、頭はいいんだ。僕は現在アウェイ。この紅会館ビルは父さんの経営するビル会社の管理下にあるんだけど、その屋上に設置されたコンテナハウスを格安で借りてるんだ。街の環境は最悪。僕が住んでる新鮮町は小さな坂が多いから疲れるし、すぐ近くにラブホ街もあるし。ここが秋葉なら最高だったのに。ほんと渋谷ってひどい街だ。円数で言うとディーンズバレーくらいひどい。というわけで、ドキュンと恋愛資本主義者が集まるこんな街は即刻滅ぶべきだね。でもこの部屋の住み心地はまあまあ我慢できるレベル。PC とネット、まあ学生にしては上等の基地じゃないかな。あ、だから僕はこの部屋のことをベースって呼んでる。それにしても汚い部屋だな。片付けろよな。
誰だ、僕か。セーラー、かわいいよ、セーラー。さてと、縁すらないと。